これ多分使うわ。どれ？言ったらあかん時とか、そういう時のやつ。はいはいはい。カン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 。絶対使うわ。これそうピロピロとかやって生々しくなる。生々しくなるから。それ絶対使うやん。問題提起してる時はなんかルール説明の時とかダダンとかなるやん。大体チンとか。はい、今回こういう内容なんですけどって言ってまとめた時にね。そうその時になんかドドンなる時の音、ちょっと最悪やってそれは。その都度不快になるやん。問題が提起されるたびにゲップ聞かなあかんやん。